Alright, hello everybody, スペンヒカトです。今回もですね、バントブレイドワーバントをやっていこうと思いますと思ったらとちっちっち。あれはですね、もう終わったんですけど、今回から新シリーズ、バントブレイドワーバントの最の下克上をやっていこうと思います。まあ、見ての通りですね、日本の舞台のゲームなんですが、皆さんにちょっと、知っておいてもらいたいことがあるんですけど、今ですね、私、マンテブレードワーバンドを Mac でやっているんですけど、Mac の方って、まあネイティブ、Windows の方と比べて全然不安定なので、もしかしたらセーブデータが消えたりとかする可能性あります。で、もっとならなおさらですね、用途不都合とかあるかもしれませんけど、その点も、あ、Mac だから仕方ないよねと思ってください。まあ、近いうち新しい PC 変えたらね、欲しいんですけどね。その予定も今のところ全くないんで、まあ、マークのままやっていきましょう。ようこそ下克上へ。まあ最初にキャラクターを作ってくれてのと。で、まあ、この世界は大体男の人だけど女性でも問題ないよということですね。 OK、 でも女性の方がもっとゲームとしては面白いかもしれないということですけど、まあどうしよっか、男性でやっていこうか。女性でやっていくのも面白いかなと思ったんですけど、私は男性でやっていきます。あなたはとても昔生まれてきました。昔ってわけじゃないけどね。あなたの父親はクゲ、力がないクゲ大名であってんのかか、地侍か、旅をする商人、足軽、漁師、あるいは泥棒とあるんですけど、ここでね、結構触るんじゃなくて変わるんですよね。足軽だとか地侍とかいろいろとあるんですけど、まあ今回地侍で行こうと思います。あなた子供の頃は地侍のところで生まれてきました。で、成長したとともにあなたの幼い日々は大名の、まあ、使いか、職人の弟子か、まあ、商人の弟子か、スリトウチンっていうのは確か、まあ忘れちゃったな。あるいは、マウンテンチャイルドってあるんですけど、大名はテンダントで行こうかな。で、若い時は、まあ、旅をする音楽か、まあ、仏教の文句っていうか、僧侶、グッズペドラ、これは物売りの人かな。あるいは、城下町で、鍛冶屋か、あるいはポーチャーって言ったら狩人だとか、でアームドリテイラーってのは訓練兵とかだったかな。どうでしょうか。スミスが鍛冶屋がいいかもしれないな。で、あなたが旅に出た理由は、まあパーソナルリベンジか、恋人の死か、まあなんだワンダーラストって言ったら、まあ世界への興味だとかそういうことですね。で、まあ家から追い出されてか、金と名誉に焦がれてか、金と名誉に焦がれていきましょうか。よし、じゃあ冒険者になっていきましょう。で、セーブなしでいきましょうか。で、名前はですね、結構前から決めてたんですけど、まあなりろうとかなりたろうとかそういうような感じですけどね。きたろう、キタロウにしましょうか。おい、キタロウのキタロウじゃないですけどね。まあなんか侍らしくていいんじゃないみたいな感じを思ったんですけどね。でだ。将来的にはマウンテンブレードワンバンドのシリーズみたいに全部統一できたらなーなんて思ったりとかしてるんで、リーダーシップにちょっと入れときましょう。カリスマにちょっと振ってと。ただ自分個人的にも戦いたいんで、まあ体力の方もちょっと増やしておきましょうか。インテリジェンスの方もやっとこうかなと思ったんだけど、そうだな、馬も乗りたいんだよな、いい馬に。あ、でもそっか、GT も上がったような気がするんだよな。ちょっと待って、まあこんな感じでいきましょう。ちょっとリーダーシップ3まで上げて、どうしよっか。
アイロンフレッシュとプリズナーマネジメントもちょっと入れとこっか。インベントリーマネジメントも結構アイテムとか欲しいから取るとして、あとはなんだろう、トレーナーはね、コンパニオンに取らせようかな。トレーナーもコンパニオンに取らせようか。パワーストライクとアイロンフレッシュに入れとこっか。自分は結構戦うんで。でだ、片手武器あまりなかったんで、前やった時は2ハンドの方に全部振っちゃいましょう。 OK。 でキャラクターの顔ですな。めっちゃ外国人。どうしようか。この人なんかめっちゃ苦戦、修羅場をくぐってきたみたいな感じがするね。こんな感じにしよっか。で、ヒゲは、ヒゲはどうしよっか。サムライってどんなヒゲだっけ。あんまり思いつかないな、そう思えば。こんな感じにしよっか。で、髪の毛ね、かっこいいのがあったんよ。こうなんか宮本武蔵みたいな、そんな。あったあったあった、こんな髪型。似合わねえこれはさすが似合わねえわ。やっぱり侍は侍らしく眉を縫うべきだな。立てよっか眉。顔の広さとかは、まあ、日本人だからちょっと細めにした方がいいか。お前動かないでほしいな。ちょっと細すぎた間ね。フェイスレーションって言ったらこんな、まあ、大体真ん中ぐらいかいっか。顔の彫りの深さな、こんな感じか。日本人って結構平ったいもんな。あんまり変えるところもなさそうだよな。でも鼻の大きさちょっと小さくしてなんかイケメンっぽくしみるで、口の広さな、ちょっとスラリとして、唇の広さだね。たらこ唇、俺たらこ唇だけどな。これなぜ女性っぽいな。こんな感じか。で、顎の広さと、俺がっしりしてるのが結構好きだからな。まあ、こんな感じでいこっか。鬼太郎、ではまあ伊勢に行くか、弘前に行くか、新潟に行くか、江戸に行くか、堺に行くか、博多に行くかなんですけど、個人的にはですね、まあ、戦国時代なんで豊臣秀吉とかがいる時代なんですよね。一向一揆だとか、ちょっとそこら辺の中学とかいなかったんで、日本に習いそびれちゃったんですけど、ちょっと無茶なところお許しください。弘前行って豊臣秀吉とかの織田信長かに混ざろうかなと思います。じゃあですね、まあマンテブレード恒例の最初はね、襲われるというイベントをこなしていきましょう。あ、そうだ、その前にマンテブレードマンバードの方クリアしたんで、ちょっとダメージの方もね、イージーにしておきましょう。前はねイージーやすにしてたんですけど、半分にしておきましょう。変えたことはないなと。バトルサイズも150だし、アタックディレクションとかいっか。 OK。 おっとまたつまらぬものを切ってしまった。シャキン、あ、これはただの殴りだった。デンスケ、欧州の商人だ。大丈夫か。まあ生きてるような、まあそのままだと浪人が、そこで浪人のように死んでたかもしれないけど、ここで話すのやめとこうということで、まあそいつの家には行くわけですね。でですね、まあこいつの兄弟助けてくれってことなんですけど、ちょっと変わるんでやっていきましょうか。チュートリアクエスト、まあ俺の兄弟が役に連れ去られていってしまったから、ぜひ連れ戻してほしいということなんですよね。
まあで、まあまずは村人集めてこいということなんで、村人じゃねえや、一緒に戦ってくれるやつ集めてきてこいということなんで集めていきましょう。でこれが結構いいところはですね、リクルートボランティアって押すと一人だけか、それとも全員雇うかとか二人三人とか選べるんで、細かい数字そこは結構美味しいです。美味しいじゃなくて素晴らしいですね。でジロネアイテムとか売れたりとかするんで、それが楽しいんですけど、よし5人雇ってと。でこのゲームですね、やってて思うんですけど、あ間違ったぞ、弘前って南の方じゃなくて北だったのか。あ、ま、間違えちゃったはい、無知さを出してしまいました。バカだね俺って、本当に。まあそれはいいわ。でですね、日本のマップ結構ね、ちゃんと作られてるんですよ。まあ東京の千葉だとか、まあ、東京ってわけじゃないか、今江戸か。まあ結構そっくり似せられてるんで、まあそれもですね素晴らしいんじゃないかなと思います。何集めなきゃいけないんだったっけ、10人だったっけ。まあ10人集めないといけないんだったろうけど、戻ろう。あ、トーナメントやってんじゃん、トーナメント入ろっか。自分自身にかけて100問かけて戦ってみましょうか。まあ、チーム戦だから白い袴のやつを倒さないと、袴じゃねえや、まあ同期のやつを倒せばいいんだけど、勝てましたね。20も勝ちましょう。で2対2ですな。あの女性結構強いな。ふい、勝ちましたね。次は2チーム4人か。もうお金がないんだよな。あ、20もかけちゃおうか。よいしょと。で今度はコンボだな。やばい、あ俺一人になっちゃうかもしれないな。お前ら頑張れ頑張れ。あ、まだ後ろにいたやついたか。よっと、案外チームメイトが優秀だったな。5問、これで1問出しになっちゃったね。で2対2ですね。また今度は大立ちか。一発で倒したぞあの人、ベテランファイターエリート女武士。はい、で2対2ですね。お金がない。ちょっと待った、これ急いで倒しちゃおう。痛い、やばいやばいやばい、あっぶねえ。こんなところで弓出されるなんて嫌だったわうん、で2対1ですね。マジかよ、ちょっと待って、これ近づいて倒しちゃおう一気に。こういうところに弓持たせるのやめてほしいわ。まあいいや、トーナメントに勝ったから200問と、で自分自身にかけて1665問手に入れましたね。 OK。 じゃあやるやっていうか、インに行ってさっきの話に行っていきましょうか。トラベラー本屋、あれどこにいたっけ、あっちか、マーチャントだったもんな。で BGM ですね、確か自前で作ってたんだっけ、忘れちゃったな。まあいいや。大輔、あ5人以上かなら OK だ、素晴らしい。まあカントリー侍、まあ土地侍を倒すには手に必要だから、じゃここの近くにいる武士を倒して、情報を集めてこいということですね。ということで早速戦っていきましょう。近くにいるんだっけ、あそこだ。待った、早速戦っていきましょう。お前は誰だ、なんで俺に話しかけている。お前のことをずっと探していたんだ。お前のやなんだ、上司ってわけじゃないけど、やつを教えろ。どこに住んでいいか教えろ。そしたらそのまま見過ごしてやろう。本気で言ってんのか。どうやら俺の耳にお前死にたいと聞こえたんだが、今日誰が死ぬのかここで決めようじゃないかと。
いうことって、まあ、8対4なので多分勝てると思いますが、まあ油断しないでいきましょう。さてと、みんなね、あの津軽の村人ですから鎌とかしか持ってませんけど、多分大丈夫です。でね、多分 YouTube とかでね、こっちのエンコードの設定であれになっちゃうと思うんだけどね、マンタイブレードよりも全然あの茂みとか綺麗なんですよね。ちゃんとなんかあの草とかが作られてるし。で、敵どこだ。あ、結構遠いとこにいたね。おい、撃たれたぞ一人。じゃあそこの橋から渡っていきましょうか。そういえば区内あるけど投げることはできないしな。まあじゃあ刀で、私のね、刀のサビになってもらいましょう。行くぞミラノ州。間違えた、エスケープ押しちゃった。 F1 押して突撃じゃ。あいつ槍だからちょっとあの近くに行かないといけないけど、切り捨てろ。よし、あの侍も倒したし。おお、みんな倒したか。一人もやられずに倒したみたいだね。素晴らしい。血のサビがついちゃったけど、構えるとね、ちゃんとあの侍の格好になったと思うんだけど、ほらほらなったなった。結構こういうね、小さいところも気配ってるのが素晴らしいですな。なんてことを。南部の大事な役人、まあ大事ななんだ、配下だろうだぞ。お前が持っている荷物の中に本当にお前が誰に働いているのか書いてあったぞ。あ、間違えてクリックしちゃった。まああの、だったらお前にはバレてるのかもしれないなということなんですが、ちょっと、まああの、戦利品もらっていきましょうか。まあストーリーはね、関係ないですから、本当に。いや、興味ある方すいません。まあいいや。で、クエストの方もクリアしてと。でですね、アップグレードすることができるんで、槍兵とスカーミシャーにしましょうか。で、槍兵と弓兵と一人ずつ手にあのいますね。でだ、インベントリーでクナンいらないかな。竹槍もとっか。で、この鎧は11と5だから、こっちの方がまだいいね。なんか一気に侍らしく、侍というか、まあ、侍か、侍というかもっと兵か、兵らしくなりましたね。で、レンスケ、鶴子、まあ本屋とかいるわけで。そういえば本屋もね、日本の本になってるはずなんだよね。方言の話だとか、聖徳太子の、まあ、歴史だとか、警笛集、警笛集、サージェリーが上がんねえ、兵法落ち具書、維新法、短歌ポエトリーのコンポジションって何て書けばいいんだろう。まあ集めとかそういうやつだな。日本書紀めっちゃ日本色に染まってるわ。まあ いや。で、お前の兄弟のとこを探しに行くよということって、確かどこだったっけな。ああ、ここか。あの、キッドナッパーって言うとなんだ。ちょっと待った。ルーターから逃げよう。ルーターね、めっちゃ強いんよ。やめろやめろ、ついてくるんじゃねえ。よし、入れた。ビレッジセンターに入っちゃった。まあ、食料もちょっと買っとくか。70文か、高いな。いられ。ちょっと待った。あーっと、危ねえ。でもレベルアップしたいんだけどな。10人じゃ無理なんだよな。こいつはね、あ、でもルーターか。戦うか。ルーター。お前の金が人生だ。どのってなんだよ。急に動くな。
急に動いたら、めちゃくちゃにするぞと。お前のことなんか怖くねえよ、かかってこいやっていうことって、まあ、敵に突撃しましょうか。で、夜になっちゃったら、忘れてなかったらガンマの方も開けときます。まあ、いや、竹槍持って戦っていこうかな。竹槍ね、結構遠くまで攻撃通るから強いんですよね。ちょっとお前ら待った、俺についてこい。で、敵はどこだ、なんて言うんだろうね、こういう時は。あの不届き者はどこじゃ。あ、いたわ。じゃあ、イメヘイはそこに置いといて、歩兵と一緒に私たちは突撃しましょう。イメヘイも今、撃ってますからね。で、あの野郎、石を投げてやるわ。よーっと。ははー、ミラノ、みんなで、リンチにしてやろう。あ、一人やられてしまった。なんでお前、女の格好してんだよ。竹槍ね、結構な遠くまで届いたからな。まあ遠距離戦だったら結構強いはずなんだけど、まあ、ここは刀で戦った方がいいね。あそこで石を投げている。いって、石を投げてるやつに切り捨ててやる。私の剣の錆となれ。待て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 、イメヘも突撃させちゃおう。おい、このままだと追いつけないね。逃げられちゃうな。おほほ、マジか。もしかしたらマップの外まで追いかけないといけないかもしんねえな。ふん、臆病者め、逃げていきおったわ。ここで撤退してもな、負けた扱いになっちゃうんだろうな。撤退しちゃうとね、多分ね、アイテムもらえないんだよな。まあ、あそこの赤い点がね、なくなるまでちょっと待ちましょうか。まあ、見てる通りですね、めっちゃ日本食に染まってて、僕としてはね、結構新しい風というか雰囲気というかね、楽しいんですよ。でですね、このモッター初めていただいた時もね、あ、これはね、シリーズしたいなーって強く思ってたんで、まあ、やれていいんですけど、2人やれちゃったな。まあでも1人捕まえられたからいいけど。でアップグレードできるんで、2人ほど弓兵にして、2人1人また弓兵にアップグレードしておきましょう。そうだな、まあ、全部拾って売っちゃおうか。 OK、ちょっとこれは弘前に戻って売るか。石だとか、クリアサか、何もないよりはマシだもんな。つけとくか。区内も全部売ってと、この服も売っちゃうか。でだ、うわー、いい刀とかあるけど高いな。テンパーの刀8871、36カットダメージと22ピアスダメージ。いいな、欲しいな。でもノラチも欲しいんだよね。一応鉄砲もあるんだよね、鉄砲。あと手裏剣、あとこの差し戻ってのもあるんだけど、これはいらないんだよな。何件買うか、手裏剣でも買ってみる。ちょっと手裏剣買ってみよっか。229も払わないといけないけど、まあ別にトーナメントで勝ったから大丈夫でしょう。で、鎧な、鎧もね、結構かっこいいのあるんだけど高いんだよな。まあでもね、お金払わないでこれ揃える方法あるんで、ちょっとそれやっていくんですけど、多分次回のエピソードになっちゃうから。馬もな、買わなくていいか。ラッカーウェアとかあるのか。まあ酒とか豆腐だとかあるんで、それもいいんですけど、あとね、白米とかあるんで、結構それいいんですよね。まあいいや。ちょっとここで一晩明かせてから、平川に行っ
て雇おうかなと思ったけど、ちょっと雇える人いなかったな。ちょっともう一晩待つか。もうちょっと人欲しいんだよな。My lord。 間違って村人に話しちゃった。 OK、 一人しかいなかったか。またクエストとかやって有効度上げとかないとダメかな。それじゃあ朝まで待って、クエストの方も進めていきましょうか。 OK。 ではね、人さらいのなんだ屋敷に行って騎士を仕掛けましょう。見てくださいよ、この並木すごいね。で建物もね、オリジナルの使い回しじゃなくてちゃんとこうやって一から作ってやるんで素晴らしいですね。まあ、いや、皆の者、突撃じゃ、パパパパはドドン。矢倉とかもあるんですよね、一応。あそこの矢倉、一人置いてきたな。あれは侍だね。よいしょと。お、地侍やったやん。一人やったぞ。ちょっと、どけ、お前ら。やっぱりこれはダメだな。刀に戦うしかないか。私の手裏剣を食らえ。はっはっ、あっちの方にいるのか。よいしょと。結構遠いとこにいんな。おい、お前戻れ。村人さんよ戻れ。 あそこにいんのか。あいつ鉄砲持ってるぞ、気をつけろ。でお前石投げてんのか、けなげやな。で俺の近くに落ちてきたぞ。ダメだな、当たんねえな。ちょっと後ろの方に行ったぞ一人。なんか戦ってる音が聞こえるけど大丈夫か。ああ、文句レベルっていうと、あのなんだ、僧侶の反逆、なんか反逆っていうか、反逆者っていうか、まあ裏切り者というか、あれやね。まあ いや、俺の侍、あれ投げて倒しちゃおうか。えい、痛い。後ろから投げちゃえ。あ、一気に味方、当たっちゃった。ああ。ね、ほれんぼ。ありがとう、ありがとう。見知らぬ者よ。これでやっと弘前に戻れる。この武器を持たせてくれと。ほれんど、お前の兄弟がお前を助けるために送ってきたんだけど、不思議だな。お前の、僧侶のことについて何も言ってなかったな。兄弟？俺には兄弟がいないんだが、母。どうやら弘前にやつが説明するべきだな。ま、俺はそろそろ行くからな。じゃあな。ということで、てんてんてんということですね。でですね、確かディプロマシーモードとかいろいろと入ってるんで、こういう武器の方とかもですね、まあ、そのまま取らないでいくだとかで、全部取っていくとかあるんですけど、まあ自動でね、装備してくれるとこもあるんですけどね、ちょっと自分で選んでいきましょうか。モガミリテイナーアーマーか。35に11、全然いいね。これ着ちゃおっか。お、ヘルメットもあんね。お菓子ズナリカブト34。もう侍っぽくなっちゃったね。で曲がったな、気になったか。まあ竹やるより全然マシだなと思ったら、ストレンスが13必要なのか、結構高いな。で足のやつもね、買いといてと。弾がどうやって曲がるのか分かんないけど、ベントブレットっていうのがあるんで、まあ、取っていきましょう。で境鉄砲とかあるんですけど、個人的にはね、弓の方がね好きだから、弓使っていこうかなと思うんで、これ撃っちゃいます。さてと、弘前に戻ってと。
マーケットプレイスに行ってグッズでちょっと売っていきましょう。どうしようかな、投げなたもな、売っちゃおうか。食料はまだ魚があるからいいか。それじゃインに行って話しましょう。よく戻ってきた、飛ぶよ。でこれが君のお金だ。で説明してくれないか。まあこのゴタゴタに巻き込んですまなかったな、鬼太郎。まあ、ミネマルっていうのがここの広い侍に殺されてしまったんだ。で彼は俺の兄弟ではない。まあ、ホレンボも兄弟ではない。どうぞどうぞ続けてくれ。で俺は正義を求めるためにとあるグループに所属しているんだ。でそれはまあ年だとかね、性別だとかクラスとか全く関係ないよということです。でまあとにかくね、ここのねひどい役人がいるから、そいつを倒してほしいということなんですよね。まあぶっちゃけマンデブレードにストーリーなんてないですから、バイキングコンクエストぐらいにしか。まあ一気を仕掛けましょう。時間だ、皆殺しにしろということでね、戦っていきましょう。村人ほんと弱いからな。まあなぜか拳で戦ってるんですけど、まあ死と一緒にしまいました。またよいしょと、まあ私のね華麗なる手裏剣の騒ぎで戦っていきましょうかなと思ったけど、また味方撃っちゃった。ごめんよホレンボー、わざとじゃないんだ。俺さ、これすることないんだよな。僧侶の頭にかすって当てたかったけど、まあいいや。でこれでおしまいですねと。でお金がもらえたんで、あとはもう自由です。まあ何をするにもね、トーナメント行くのもいいかもしれないけど、まあいいや。今回もちょっと長くなってしまったと思うんで、今回ここら辺で一旦区切ろうかな。まあね、ご視聴いただきありがとうございました。次回はですね、また南下してですね、名前何だったっけ、一個行きとかじゃなくて、浮田じゃない、三好じゃない、ここら清須とかの小田倉だ、小田倉の方に行って思います、行ってこようと思います。そのために南下してですね、いろいろと戦うかもしれないですけどね。まあ、このまた新しいシリーズも皆さんも好きになってくれたらと思います。ちょっと最初の方はストーリーだったんで、あれだったかもしれないですけど。まあご視聴いただきありがとうございました。それでは、バイバイ。